おはようございます。おはようございます。泉さんに、行ってきてもらいたいところがございます。準備はよろしいですか？準備だけはいい。今回ですね、泉さんに行ってきてもらいたいところは国道292号走破の旅です。なるほど。なるほど。これはですね、群馬県と新潟県を結ぶ国道で、日本一標高が高い国道とすげえ言われております。渋峠っていうところですね、こう峠道をね登って走破してもらうというような感じです。だいたい距離にしてどれぐらいあるんでしょうか、その峠は。だいたい距離にしてですね、総延長が124キロ、実延長が119キロということで、距離は少ないです。正直ね、むしろすぎやん。むしろ距離は少ない。いや、むしろ行く方が距離やばいやん。そうはね、ここまで行くところがね、かなり距離かかるということで、スタートが群馬、一応起点が群馬で終点が新潟っていう感じなんですけど、今回は新潟から群馬に向けて進みます。はい、新潟まではざっと、6時間ぐらいじゃなかろうかと。いやけどな、6時間じゃ驚かんか。距離にしてやばそうやけど、6時間かって感じ。そう、そこまで行くのはね、うん、とそんな感じでですね、まず大阪から新潟まで行って、多分一泊で新潟から日本一標高の高い国道を走破してもらうという流れです。だいたい150キロ、120キロ、120キロぐらいって時間にして何分？120キロで行ったら1時間。じゃあそれ走破するとこノーカットでお届けしようかな。おかしいよ、120キロで行けるわけない、多く見積もっても3、4時間ぐらいじゃないでしょうか、ね、あ、結構ですね。その標高がですね、2172メートルということで、日本国道最高地点の石碑、記念碑みたいなのが建てられています。ぜひそれと写真を撮ってきてください。地形が一番きつい。どちらかというと今回でいう群馬県のその終点のところに草津温泉なんかあったりしてね、草津温泉なんかもぶらっと歩いてみて、こうなんか温泉グルメみたいなのも食べてみるのもいいんじゃないでしょうか。では国道292号走破の旅、いってらっしゃい。ということで、改めまして皆さんおはようございます。ただいまの時刻が14時6分ということで、本日は遅めのスタートをしていきたいと思います。まずは新潟県ですね、スタート地点の新潟県まで向かっていくんですけど、多分ね、本日はちょっとどこで宿泊できるかわからないんですけど、久しぶりにね、車中泊をしていこうかなと思います。この馬鹿激暑い真夏に、そしてクーラーも何もないこの普通の車で、とりあえずただいまの外気温が41度です。北陸の方をぐーっと上がっていく感じなんですけど、ナビをね一応セットしときます。で、一番、スタート地点に近い道の駅が道の駅新井っていうところなんですけど、ここから約6時間ぐらいあります。とりあえずそれを、Google じゃなくて車のナビにセットしていきたいと思います。と、大丈夫でしょう、これぐらいは。ざっくり行くと8時ぐらいには着くんじゃないかなという感じでございます。大阪から、うわ、向かっていくか。ほんなら15時ということでですね、滋賀県に入りました。まだまだですね、気温が暑いんですけど、ただいまの外気温見てみますか。38度。いやけどこれぐらいの時間ちょうどいいかも。運転するのもね、結構やっぱ日差しがあると車内全然暑い。いくら車やからとはいえ全然暑いので、ちょっと日が暮れたぐらいが一番スムーズに進みやすいんじゃないかなと思って、なのでちょっとサービスエリアとかでね、休憩しつつ、向かっていこうかなと思います。ということで、一番最初に出てくるサービスエリアが高南、残り12キロぐらい走ると信楽、ちょっと休憩したいところではあるけど、これなん？高南ってとこ行ったことあるんかな。なんか朝昼兼用みたいなご飯をね、11時ぐらいに食べたので、結構お腹も減ってんねんな今。だからちょっとグルメは食べたいところではある。残りの距離としては432キロということで、割と結構ありますね。まずこれ行くまでが大変よな、国道に。結構数々の国道もね取ってきたんですけど、行くまでにこんだけかかる、国道に行くまで、スタート地点に行くまでこんだけかかるのは結構初めてな国
みなのでね、ちょっとどうなるかっていう感じなんですけど、いつもこうスタートして、スタートするのが結構早い段階なので、こう気合がね、気合が気合なんですよ。言うたら今回スタートするところまで6時間かかるから、そっからスタートやから、このポテンシデンタル的にもこうどう保たれてるかっていうところがですね、本日の見どころじゃないでしょうか。行くまでに疲れ切ってしまう、おわアドレナリンが出てめちゃくちゃ元気おわっていう感じで、ちょっと進んでいこうかな。トンネル、残り 1.8 キロほど走ると、サービスエリアがですね、土山サービスエリアですかね、ちょっと出てくるので、そちらでちょっと、休憩していこうかなと思います。いや、ちょっとやばいことに気がついてしまったかもしれん。ちょっとこれ到着してからですね、話そうかなと思うんですけど、おー、ちょっとやばいんちゃうか、これは大丈夫か。土山サービスエリア多分寄ったことあんねんな。これですね、ちょっと寄ります。やんな、こっちパターンよな、土山サービスエリア、このグリーンパターン。土山サービスエリアに、休憩しに来たんですけど、ちょっと待って、これさ、ナビ見て思ってんけどさ、これあれや、石川とか通る系じゃないナビで来てしまってるっていうやばい事実発覚した。でね、それでちょっとめっちゃ緊急を要するからさ、結構あの上の方を通っていく、北陸自動車道を通っていく予定やってんけど、普通にナビしちゃってさ、全然考えてなくてさ、こっから北陸の行き方があるんかなって思ったりとかしてさ、どうしていいかちょっと私には全くわからない状況で、隊長にね、そう、助けを求めてね、もう42件も電話してるわけですよ、着いてから。ただいま電話に出ることができません。43回目も当たり前に電話に出ません。多分ね、あの昼寝してらっしゃいます。まださ、滋賀やからさ、もしかしたらさ、もしかしたら戻れそうなんよ、頑張ったら。ナビ的には長野通ってんねんな。まあいいや、とりあえずですね、なんかこっち日本しか売ってないこのカール、久々に見たカール、昔結構どこでも買えたのに今は買えへんからさ、ちょっとカール買ってみた。2つ、1個はお土産で1個は自分のポテンシデンタルあげるよの、カールと、こちらじゃーん、近江牛まんです。すごい、釜から出てきた近江牛まん、一つ目のグルメとしてちょっと一個食べてみたいと思います。今度さ、土山サービスエリア結構来たことあるんですけど、結構大きいねサービスエリアなんですけど、この松坂牛まん言ったっけ、豚まん、何豚まんか忘れたんですけど、その豚まん食べるのは初めてなので、ちょっと食べてみたいと思います。いただき、マンボウ。うわ、うまっ、めっちゃ豚まんや。どっちかというとぐっしり豚まん。これは551が1位やとしたら、これは完全に2位やな、豚まん界で。これさ、どういく、逆に福井とかにしたらナビ変わるんかな、一回やってみるか。これはあかんな、戻る感じや、京都まで。もう諦めるか。合流、気合だけは入ってる。なんて言ったって豚まん食べたからね。そして真ん中に合流したい。ということで、こちらじゃん、カールいただきたいと思います。久しぶりのカールや、定位置に置いて。カールって軽いからカールなんやろな、食べた後。久々に食べたカール、めっちゃ美味しいやん。なんかカールってさ、上手に食べないとさ、上唇らへん、上唇じゃなくて上の歯茎らへんがさ、こっそり根こそぎ取られる感じになるの、分かる人おるかな。奥歯の歯茎らへんがこう、がごっそりいかれる感じ。うーん、美味しい。マジカール信者になろうっていうレベルに美味しい。マジ噛めば噛むほど系や、これ。え、次鈴鹿が出てくるんか。鈴木、鈴鹿、もう鈴鹿どころじゃない、カールが美味しすぎて。マジこれ食べきるんちゃう、食べきらへんかなと思って買ってんけど、マジ、え、スナック界でめっちゃ軽いんじゃないっていうぐらい軽い。なんでカール
全国販売やめちゃったんやろ。結構こっち系のスナックっていっぱいあるけどさ、この形したさスナックってあんまなくない？このなんか C の形したスナック、あ、この神田のエアリー感超マジどうする。それよりさ、グルメ旅したかってんけどさ、行くまでに完全にミスっちゃってるよねこれ。高速マジか、これ前通った道なんじゃない？だからもしかしたら途中まで。ということで、ただいまの時刻が15時52分ということで、三重県に入りました。おめでとうございます。え、これさ、出てくるサービスエリア全部寄ったらさ、さすがに使えんのかな。あー、鈴鹿が出てくるんですよね。これ寄っちゃう？出てきた大きいサービスエリア全部寄っちゃう？もう 7.4 キロのドッグラン寄っちゃうのありやな。なんかチビチビ食べて楽しむみたいな、チビチビプラン。意外にこの辺って飛ばしがちやからさ、動画にしたのかどうかも記憶に残ってないから、寄っちゃうか。鈴木も鈴鹿も、鈴鹿ちょっと休憩していこうかなと思います。ただいまの時刻がちょうど16時というところでございます。4時ですね。うわ、鈴鹿もこっち系ね。ナインニャゴのサービスエリア激ムズよ、ナイスカニーさん。ということで、こちらの、サービスエリアで購入したものはまず120円のアイスコーヒー。いただきます。ね、ここさ、カレーパンが有名らしくて、この絶品カレーパンっていうのが有名みたいなので、じゃあのカレーパンを食べていきたいなと思います。形がすごく変わってる、なんか細長い感じの。じゃあいただきます。うん、すごい、周りの生地がパンじゃなくてお餅みたい、もっちもちしてる。カレーはしっかりスパイスカレーっていう感じで、辛くないんですけどスパイスの香りが結構ふわんってする系のしっかりしたカレーです。うん、おいしい。変わってるな、お餅みたい、ほんまに。お餅の中に入ってる唐揚げ、なんかカレー屋さんのにあるカレーパンみたいな感じあって、多分カレーはもう間違いない美味しいスパイス系だと思います。これはもう道の駅一個ずつ全部寄ってったろうと思って、でちびちびこうやって食べていこうかなっていう感じで、行くまでもこう楽しく向かっていけたらなと思います。おいしい、今まで食べたカレーパンではない食感ということで、残りあと280キロほどあるので、どんどん進んでいきたいなと思います。体力的にはもう全然、もう全然大丈夫なので、ガンガン進んでいこうかなっていう感じと、あとお風呂とかもちょっとどうするか考えないといけないんで、そのスタート地点の、新潟の近くにもし温泉とかがあるんやったら入りたいんですけど、ない場合もあるからさ、そうなってくると初のサービスエリアシャワーが出てくるんじゃないかなというところでですね、まだわからないですけど、ちょっと近づくにつれ、ちょっとそういうのも検索しつつ、向かっていきたいなと思います。ということで、ただいまの時刻が16時18分ということでですね、4時になって一気になんか、え、こんな暗いっていうぐらい、ちょっと日がだいぶ暮れちゃったんですけど、やばいかもこれ。この調子で行ってたら一瞬で真っ暗になりそう。とりあえずですね、出発していきたいなと思います。あとガソリンも入れなあかん、どっかで。見て、 RV ステーション鈴鹿 PA やって。ここめっちゃ良くない？この泊まりに来ようかな、めっちゃいいじゃん今の。やばい、なんか一個一個の大きいサービスエリア寄っていく、めっちゃいいかも。結構寄ってる、今まで来たことあるサービスエリアやと思うんですけど、食べるものは初めてなものばっかりやから、すごい新鮮。いいね、また美味しいグルメ発見しちゃった。ギリギリギリハッピー。まあもうちょい行ったら四日市っていう感じなのかな。名古屋まで55キロというところですね。で、ついでに続いてちょっとサービスエリアが出てくるのが大山田大センターっていうところなんですけど、これはどうやろ、ここもちょっと寄ってみようか、せっかくなんで。25キロ先にあるサービスエリアですね。けどまだ長野とか全然そうじゃない？どんどん到着予想時刻時間がどんどん遅くなっていってる、9時とかになっていってる。やばいかな、楽しみになってきた。もう日本をね、一人で縦断してしまったら日本地図の距離がバグってしまう。めっちゃ大きいはずやのにさ、
6時間とかまあまあよな、6時間7時間ってなんか行けちゃうって思っちゃうよな。なんやったら日帰りで行けちゃうって思っちゃうよな。名古屋方面です。東名阪自転車道に入ります。これね、伊勢名古屋の方ですね。 OK。 これさ、縦断、日本縦断するとき通ったんかな、全然記憶にないんだが。そしてさらに名古屋方面ね。はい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 、こうね。すごい、なんかほんま一気に日が暮れた気するしひん、4時半になって。なんか最近そう、8時ぐらいまで明るくないけど、夏のいいとこってそれよな、なかなか日が暮れへんっていう。7時とか全然明るいもんな。さあ運命の合流、早めにウインカーを出して、流れに沿って、ゴーリュー、 OK、 完璧。 4.7 キロ残り 4.7 キロでその大山だ、大山だで合ってるんかな。どんどん寄ってこう、明るいうちに。うわー、田舎やなここ。桑飯。なんかさ、夏ってさ、なんでこう緑が綺麗、緑と川があるところにさ行きたくなるんやろうな。なんか風鈴が似合う地域みたいなところになぜか行きたくなる。これ自分だけなんかな。キュウリとかスイカとか食べてさ、なんか夏を感じたい。ひまわりとか見て、あと花火大会とか行っちゃったりして、夏っぽいことできたらいいね今年は。ムロのペンギンがもうずっとこっち見て応援してくれてる気するわ。なんかもうさっきからずっと目合うもんな。こういう車とかの後ろの、危なー、また見落とすところやった。ムロウについていくところやった。危ない、バイバイペンギン、達者でな。あれめっちゃいいな、トラックとかの後ろにああやってキャラクター描いたりするの、なんか吸い込まれる。ついていきそうになったもんほんまに。よっしゃー、これまだ開いてないよな。めっちゃこちらの小山田サービスエリアの名物はなんかこのだし巻き卵、入り口入ってすぐにね看板が出てて、だし巻き卵有名ですみたいなこと書いてあったんですけど、食べようと思ってね、思ったんですけど、サイズがもうドンみたいな、うん、家族ファミリーで食べてくださいみたいな感じの量やったので、今回は諦めましてですね、こちらの大好きなこちらの安江餅やったっけ、これをね購入しました。1本から売ってて1本110円からで売ってます。じゃあこちらを実食していきます。餅だらけやな。いただき餅。うん、おいしい、めっちゃおいしい。程よくあんこの甘みがやってくる。うわ、これはあんこ苦手な方でも食べやすいんじゃないでしょうか。赤福とかより全然食べやすい。三重県の名物なんかな、伊勢の名物なの。甘さ控えめや。だし巻き気になったな、あれめっちゃ食べてみたかった。ただいまの時刻が16時46分ということでですね、こちらの土山大山田サービスエリアを出発していきたいと思います。名古屋本線の方に。残り259キロ、これは減ったのか減ってないのかちょっと定かではないのですが進んでいきます。まあ、今回ねその距離にして多分そんなないから合流 OK。 そう、今回距離にしてねそんなにないから、まあ寄っていけるサービスエリアはちょっと寄っていこうかなって思ってるのでね、これからもちょっとどんどん寄っていくんですけど、多分次に出てくるサービスエリアが、サービスエリアが54キロ離れたところですね。これは内津峠、むずいなっていう感じでございます。54キロ、いや結構今のとこ順調じゃない。到着時刻予想時刻がちょっと伸びつつあるけど、まあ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 、まあ、とりあえずね夜には着いたらもう全然大丈夫なので大丈夫でしょう。そしてね今回も宿を取らずにちょっと車で、休もうかなというふうに思っていて、このまた後ほど動画撮るんですけど、反対側だけフラットのベッドキットをですね、用意していただいてるので、まあ、そちらで横になろうかなっていう感じなんですが、いやー寝れるかな、どうやろう、夜はやっぱ涼しいんかな、一応上の方やねんけどな。ついでにただいまの外気温がですね37度と、スタートした時に比べるとだいぶ5度ぐらい結構下がってるんじゃないでしょうか。まあ夜になってきたらさすがにね、さすがに
涼しくはいかんくても暑くはないだろうということで、なんかさ奇跡的にさ花火とか見れたらめっちゃラッキーじゃない？今日花火大会とかやってへんのかな、長野とかで。だってか車中泊一人でするのがそもそもめっちゃ久しぶりや。ぼちぼちどんどんしていかなあかんのやけどな。なんかさここ灯ったな、絶対灯ったわ。そうやな。でここでさあの看板でさ名古屋ですって言ったような気すんもん。名古屋出てきたということで、ただいまの時刻が16時50分、愛知県に入りました。じゃあほんでさ名古屋じゃなくて愛知っていうくだりもやったって、やったんやってこのくだりもまだ半分も来てないんじゃない？これ来てねえじゃん、寄り道しすぎじゃんこれ絶対。ということでただいまの時刻が16時58分ということで、名古屋西本線の料金所を通過いたします。もうちょっとしたらですね、右側ですね、清洲方面。なんかさこう来たよな前で、これ左曲がるんかな曲がらへんのかなっていう話したような気しひん？うわーもうこれ見覚えあるって、小牧やん、見覚えある小牧方面やん。あかんて兄さん、これ全く一緒な道通ってますやん。これどこまで一緒なんやろ、結構一緒なんじゃない？もしかしたら大丈夫かな。もうだって小牧激込みやんいう話したもん、ここ通った時絶対激込みやろこれ今日も。はい、皆さん 見覚えのある小牧、再び、通りたいと思います。どういう意味、むずい、危なー、左危ねー、今震えたで完全に。じゃあ次出てくるサービスエリアも行ったことあるとこなんかな。怪しなってきた。ただいまの時刻が17時13分です。5時になりました。まあちょっと引き続きですね、次のサービスエリアまでは残り22キロですねあるので、進んでいきたいなと思います。あやっさ YouTube なんとかエブリダーイエーイ。うわ、てかさ明日峠越えるのってさ何時がベストなんやろ。意外に人多いんかな、けど豊かって国道やもんな。どうなんでしょうか、何時に行くのがベスト。けどさ道の駅3つぐらいあるって言ってたやんか、だからやっぱやってる間に行きたいから、それやったら9時とか10時とかなんかな。考えると本日休憩するところに着くのがまあ約9時やと考えたら、めっちゃ休めんじゃん、めちゃくちゃ休めんじゃん、いつもよりゆっくりできんじゃん。やばい、することなくなってきた一人やから。ちょ、なんでみんな右に寄ってるけど、我々は左方向って言ったよな。どういうこと、なんでみんな右に寄ったん？みんな右よってことはこれ前回と同じじゃないか、もしかすると。蘇ってきた記憶が、静岡方面ね。わー、これちょっと兄さんの説明不足ちゃいますか、今回この国道の行くまでの道。ナビはこうしとけよ言うて教えてくれてたら、こんなことにはなってないんちゃいますか兄さん。これ前と一緒の動画やないっすか、これ日本縦断した時の映像と全く一緒やないっすか。まあ強いて違うというならば時間ぐらいやな。17時30分ということで、こちらのサービスエリア、寄っていきたいと思います。結構ねちっちゃそうなんですけど、1キロ行ったところにもサービスエリアあるんです。ちょっとこれコンビニだけ系やったらちょっと諦めようかな。よし通過。17時47分ということで、残り 1.6 キロほどでですね、またまたサービスエリアが出てきます。これは吉野家花丸ミニストップの絵が描いてるから、これだけな気がすんねんな。あと前まで通って微妙そうやったら通過するか。これ何サービスエリアなんなのかはもう全く分かりません。なんとか風山サービスエリア、さあどうなんだ。ちょっとなんかあるか行ってみるか一旦。コンビニと花丸うどんと吉野家があるだけやったから、お手洗いだけしてちょっと休憩して、出発していこうかなと思います。ただいまの時刻が5時56分。このちょっと見覚えのある恵那峡的なところ、
は、ちょっとガソスタもあるのでね、続いてはそちらにで休憩していこうかなと思います。16キロです。そんなに離れてないでね、こっちに来てからやっぱ結構空いてる。道路がもう全然違う。スムーズっちゃスムーズよ。もうほらスムーズすぎて困るぐらいスムーズや。18時5分ということで、もう間もなくこちらの見覚えのある多分エナ橋って読むであろうサービスエリアに到着いたします。はい、サービスエリア寄っていきやす。ここね、来たー。ここ絶対来てる。これあれちゃん、飛騨牛カレーとかいうのが有名みたいなんじゃなかった？ということで、やっぱり来たことのあるエナ橋のサービスエリアやったんですけど、今回はなんと前回閉まってたレストランが開いてたということでですね、こちらテイクアウトもできるということでテイクアウトさせていただきました。なんかね、飛騨牛単体で食べれるのと、あとなんかこう食べ比べのお弁当とか結構いろいろね種類があってね、選ぶのに迷ったんですけど、私はもうシンプルにデデン、ステーキ弁当をチョイスさせていただきました。ありがとうございます。ということで、出来たてをですねいただけるということなので、まあ、なるべく早くお召し上がりくださいということで、もう早いも早いよ、今から食べるやから。まずいいね、車でゆっくり食べれるのめっちゃいい。テイクアウトできるレストランいいな結構。ということで、中身はこんな感じ。飛騨牛たっぷりっていう感じなんですけど、早速ですね食べていきたいなと思います。すごい、意外に結構入ってる。これ何？いただきます。うまー。ご飯もたっぷりや。ガーリックチップスかな、ご飯の上にまぶされてるのが。これがまためっちゃ美味しい。ご飯にもしみしみで、このしっかり飛騨牛が、結構ねよく焼かれてるんですけど柔らかいです。めっちゃ、まずお米が美味しい。これはやばい、贅沢じゃない？めっちゃこの付け合わせみたいなのに、これ吹きかな、やばい、めっちゃ美味しい。幸せ。そう、よく焼き出ステーキでこんな美味しいの久しぶりかもしれん。リアルお米だけでもいけるって感じ。お米にもお肉の美味しさがしみしみ染み込んや。これはここよって正解やったな絶対。まやっぱ出来たてを提供してくれるからちょっと待つんですけど、10分ぐらい待ちます待ちますって感じ。こうやってグルメ食べながら進んでいくのめっちゃ幸せじゃない。ドンチャベメンバーの方にいずちゃんも食べ過ぎ注意って注意されてるんですけど、食べちゃいます。今日ばかりはちょっと2200円って言って値段はちょっと高めなんですけど、全然それでも美味しい。次はデザート系行きたいな。飛騨牛ってなんでこんな美味しいんやろうな。やっぱ飛騨で食べるから美味しいんかな。これって飛騨なのかな。お肉がなくなってご飯になってきたなっていう時でも、この味濃いめのふきの煮物が入ってるから、これ食べてまだご飯が進む。ということで完食いたしました。ごちそうさまでした。美味しかった。しっかり夜ご飯食べたって感じ。誰がどう見ても18時40分ということで、エナ橋サービスエリアを後にですね、出発していきたいと思います。美味しかった、めっちゃ。牛丼じゃなくてステーキ丼、最高に美味しかった。あれは食べた方がいいね。この前食べた、あそこで食べた飛騨牛ハンバーガーみたいな、よりお弁当の方が絶対いい。食べ応えがもうグーでした。ごちそうさまです。すごい、なんか山が赤く染まってる。すごくない？鍛冶山みたいになってる。これ映ってるかな、綺麗に。なんかすごい幻想的な、なんかさ胸がキュッてなる感じ、わかるかな。
なんか学生とかの時に日が暮れるまで友達と語り合った時の空みたいな色してる。え、これめっちゃ例え良くない？こうね、胸がキュッてなる感じ。あ、そう、あとお風呂問題やな。シャワーあるとこじゃないとなかったよな、確か。あー、まあ今見る感じだと到着までシャワーのあるサービスエリアはなさげそう。終わったかな、もしかして終わっちゃったかな。どうしよう、どうしよう、おパケマラロパケマラロパロパロパパパ。やばい、今はただ名古屋が離れへん、ずっとあなたのことだけで名古屋のことばかり、あか、名古屋が離れへん、ほんまに名古屋の呪いにかかってる。お、長いぞここのトンネル。ということで、ただいまの時刻が18時58分ということで、名古屋県に入りました。そして岐阜県に再び入りました。これきっと長野と岐阜の県境なんやろな。行き来してる、ナビが長野と岐阜を行き来してる。まあ、とりあえず長野に入ったんじゃないでしょうか。どうぞ。なななななな名古屋飯、なななななな名古屋飯、名古屋じゃないよ長野だよ。長野でした、すいません。てるるるるてるるるる、やばい、怖なってきた、一人で怖なってきた。あー、すごっ、え、すごいで、めっちゃ今石ころ転がってきてさ、ボンネットに乗ってん。え、すごくない？え、これ絶対カメラに映ってるよな、この左の黒いの。お分かりいただけただろうか、もう一度リプレイ。めっちゃ奇跡じゃない？フロントガラスに当たらんとボンネットにあのバカでかい石乗ってんねんで。え、0.4 キロほどで、サービスエリアがですね出てくるんですけど、この辺かな。え、やばい、ちょっと待って、携帯がないっていう信じがたい事実が発覚してしまって、ちょっと寄ります。え、普通に焦ってる、もしかしてあの飛騨牛弁当ゴミ袋の中に携帯入れてたんじゃないかと思って今。え、ちょっと待って、やばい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 、普通にもらわれへん、普通にもらわれへん。え、携帯どこ行ったん？もうね、ほんま私携帯めっちゃすぐなくすんですよ。え、ちょっと待って、ちょっとみんな待って、一旦携帯探させて。え、マジ捨ててたらやばないけど、その捨ててたらやばないっていうことが私にはマジで起こるんですよね。うっそー、マジ、え、ほんまにないねんけど。うっそー、マジ捨てた、え、やばいかもしれん、ほんまに捨ててるかも。嘘じゃない方で、嘘って言って、誰か嘘やろ。あった、お騒がせしました。捨てるわけないよな。ただいまの外気温28度になりました。とても過ごしやすい気温になってまいりましたので、再び出発していきたいと思います。心穏やかに、ただいまの時刻が、いや、もう私ほんまにね、ありえないことがね起きてしまう女なんですよ、マジで。これびっくりすることにね、ありえないことがマジで起きる女やからって感じやったんですけど、無事携帯ありました、どうぞ。ありがとうございます。よっしゃ、進むかう。続いてはですね、しばらく進んでいきまして、あ、これ大きいかなあ、いや、34キロのところにある細か丘みたいなところのサービスエリアまでとりあえず行くか。34キロ、そこが次の大きなサービスエリアっぽいのでね。はい、ということで皆さんこんばんは。あたりがすっかり真っ暗になりました。ただいまの時刻が19時33分ということで、もう間もなく、サービスエリアが出てくるので、こちらに寄っていきたいと思います。駒ヶ岳みたいな、駒ヶ岳サービスエリアみたいな感じです。はい、ここ行ったんじゃない、ここも。え、トレーラー、おー、てかもうトレーラーじゃんこれ完全に。まあちょっとせっかくやから行ってみるか、何があるかちょっとわからないんですけど。ということで、ちょっとここ何もなさそうなので、ちょっとだけ休憩したんですけど、
次に進んでいきたいと思います。もう完全にね夜って感じなんですけど、まだまだね目的地までにはほど遠いので、出発していこうかなと思います。コブの通り過ぎるところやったということで、小黒川かなっていうサービスエリアですね。一応到着しました。ただいまの時刻が19時53分ということで、行ってまいりたいと思います。失礼いたします。でこちらで購入したのはこちら、じゃじゃん、信州リンゴサイダーということでですね、他にもリンゴ、シャインマスカット、桃のサイダーがありまして、こちら信州ご当地サイダーということでですね、なんか瓶のサイダーみたいです。ちょうどいいわー思って、こういうの今めっちゃ欲してたと思ってね。そしてもう一つね買ったんですけど、これはもう私の大好きな、じゃじゃん、干し芋国産です。こちら長野県でできた、干し芋ということで、も私干し芋がもう大好きなんで購入させていただきました。こんなに入って1000円やった、安いんじゃないでしょうか。じゃあ早速こちらの信州サイダー、私はリンゴを購入したのでいただきたいと思います。乾杯。うおー、おいしい。結構炭酸っていうよりかはリンゴ感が強くて、飲んだ後から鼻に抜けるこのリンゴの香りが、もうまるでリンゴ畑にいるのではないだろうかという幻想を繰り広げしてくれるぐらいの、とても美味しいリンゴサイダーになります。美味しい。なんか変に甘ったるって感じでもなく、けど濃厚なリンゴの味がする。これ買って正解じゃない？めっちゃ美味しいわ。今にちょうどよかった。なんかこういうスカット系ちょっと飲みたかってんな。果実系のスカット系、お土産も結構あって、信州っぽいあのホームラン県っていうラーメンが置いてあったりとか、あとやっぱり信州はわさびが有名っていうことで、ジャガビーでわさび味の、やつが置いてあったりとかね、あとはわさび味のハッピーターンが置いてあったりとか、結構わさび味系のお菓子っていうかスナック系がねたくさん置いてありました。でさ、ここさ出た瞬間さ、めっちゃ獣の匂いしてさ、こんな獣の匂いすると思ったらさ、入ってすぐにさ張り紙貼ってあって、熊の目撃情報が相次いでいますみたいな、熊にご注意くださいみたいなポスター貼ってあって、ビビりまくってるっていう、今回車中泊する道の駅もちょっと怖いなぁ思ってですね、ビビりまくっております。うわぁ、そうやねん、この山辺ってやっぱり熊系ね、やっぱり気をつけないといけないのでね。行きますか。もう芋食べたいね、ギャジムしたいね。でも家でチビチビ行きたいな。チビチビ行こう。欲しいもチビチビ行かせてもらいます。しっかりエネルギーチャージもしたところやし、ゆでー、よっしゃよっしゃよっしゃ、気合い入れていくか。ということで、ただいまの時刻が20時6分ということで、8時になりました。これ残り134キロで合ってるんかな。花火じゃない？今花火上がったよな。花火なんだが、けど雲で隠れてるんだが、すごい花火見れる。花火見、これどこで花火、山梨とかで花火上がってるんちゃう？今日残り174キロです。まだ結構あった。174キロ、あと2時間ぐらいですね、ありますね、ここから。うわ、あと2時間か、結構あるな。ちょっとゆっくり行きすぎ。もう右側がさ、花火ずっと上がってるんよ。けど花火みたいな、煙みたいな。無事到着するのか。そして明日が本番ということなのでね、国道を走破するっていう、それ行くまでのこの過程が一番楽しいってどういうこと。本当だ、大丈夫って言いたくなるぐらいですね。今全力で楽しんでるんですけど、やばい、ほんまになんかもういろいろ買っちゃってるわ。好きなだけ買っちゃえ、食べちゃえ。次はほんとスイーツ系行きたいな。なんかアイスとかパフェとか出てきたらね、とてもとても私は喜ぶのですが、あたいも寄ります。やばい、このチビチビよりやばいな。結構時間食うけど、
けど酔っちゃうよねこれは完全に。またなんかいい感じのものが売ってたらいいんやけど、やってるかな、時間的にやってないかな、どうやろうか。言うて9時なんでね、もうちょっとで、まあ、いくら24時間とはいえ閉まってくるよね。うわお、なんか良さげなもんあったら購入してきます。ということで、ただいまの時刻が20時43分です。やばい、顔のテカテカ度がやばいぞ。ということで、こちらのサービスエリアですね、あずさ川サービスエリアかなに行ってきました。で、こちらで購入したのはですね、こちら原子餅アイスでございます。原子餅クレープアイス、なんか原子餅のカップに入ったお餅が上に乗ってるアイスバージョンと、このクレープバージョンがあって、私はこのクレープバージョンにしてみました。ちょっと食べやすそうだったので、いいね。ちょうどこういうスイーツ系食べたいなと思っててんな。じゃーん、いただきまーす。うん、うまっ、すごい蜜たっぷりやん、おいしい。餅入ってる、アイス感少なめかも。餅の弾力がすごい、あときな粉感がすごい。原子餅や、すごい。結構グルメ食べてきてるんじゃない今んとこ。あとどれくらいなんやろう、ちょっと距離が全然分からへん、見てなかったけど。え、こんな感じ読まれへん、これ何、これ何って読む。なんとかしてサービスエリアも35キロ先なんですけど、結構大きそうじゃない。ここ寄りたいのと、まあ、ここもなんかあるかも、もしかしたら。ここなんかさ、観覧車の絵描いてあるからさ、遊園地あるんかなとか思ったり。あとここもある、こう行って終わり、ここで降りるやから、やば、10時とかなってんで、やばいんじゃない。ちょうど21時ということでですね、9時になりましたので旅出発していきたいと思います。9時なんだね、もう大丈夫だよ。ここも結構いろいろ売ってたかもしれん、楽しかった。結構さあ本線に行きたいと思います。9時か、何時に着くんやろ到着。あと多分100キロぐらいはねあると思うんですよね、距離にして。え、全然あるわ、やばい。あと119キロもある。到着時刻予想時刻が10時半、20時20分ぐらい。やばー、結構あるじゃん。まあ別にそんな距離にしてさ、なんかなんていうの、とりあえず今日の夜に、今日中に着いとけば全然問題ないからっていう考えやから、こういろいろ寄ってったりしてるんで、別に焦る必要もないし、すぐ着いたとしても寝るだけなんで、サービスエリアがやってる間はちょっと寄っていこうかなっていう作戦で行ってるから、今回はせっかくスタート地点に行くまでのこの長距離の時間っていうのかな、スパッて行ってしまったらやっぱりもったいないので、どんどん、グルメを食べ、進めていきたいなと思います。同時によろしくお願いします、お付き合いのほど。なので、次の大きそうなサービスエリアはここから32キロ離れた場所ですね。もうなんて読むかわからない、なんとかしてサービスエリアです。てか、まああれやな、結構新潟に行ってるんやったっけ今って。新潟遠いっすね、こんな遠いと思わへんかった。え、まあけどスムーズに行ったらそんなしんへんのかな。いやけど6時間って結構よな、和歌山行って帰ってこれるぐらいやからな。まあぼちぼち眠気もやってきたんちゃいますか兄さん。ぼちぼちでんな。21時21分ということでですね、もう間もなく、難しい感じのこちらのサービスエリアに到着いたします。結構走ってきたんじゃない。残り85キロ、100キロ切りましたね。なんか沖縄四万十みたいな喋り方になってますけど、さあこちらのサービスエリアはどうなっている。うわ夜景綺麗、どう、うわ終わってるかな、終わってそうやな、これはな。うわだいぶ疲れたけど、正直ちょっと休みたい、疲れた、ちょっと寝よっかな、ちょっと眠たなってきたな。うわーこれちょっとあと1時間なんやけどな、めっちゃ眠たなってきたな。うわーどうしよう、眠たいな、ちょっと休もっかな。
ちょっと休むか。明日温泉は明日の朝ちょっと入るっていう感じにして、なんか7時からやってるところがあるっぽいんで、この天然温泉釜豚の湯っていうところが7時からやるっぽいんで、ちょっと今から仮眠して何時にちょっと目覚めるかわからないんですけど、ちょっと眠気が来たのでちょっと休みたいと思います。ちょっと一旦後ろ行くか、フラットにしてるんで、ちょっとカーテンとかを押して、ちょっと一旦後ろに行きたいと思います。まあ、行かんでいいねんけど、ここでこう寝、ここでこう寝たいわ。普通にこうでいいねんな、正直で。ついでに26度やからさ、全然涼しいねんな。ちょっと T シャツだけ着替えます、後ろで。ということで、ただいまの時刻が21時33分ということで、ちょっと何時に目覚めるかわからないんですけど、軽く仮眠をしたいと思います。でそこからまたスタートしていくっていう感じで、外気温としましては26度なので、まあ、エンジンを切って濡れるのじゃないかなという感じで、一旦休憩していきたいと思います。それでは皆さん、またお会いしましょう。やばいやばい、寝すぎたということで、皆さんおはようございます。信じがたい事実なのですが、ただいまの時刻が6時22分で、やばい、待って、久しぶりにさ、あの無の世界でさ睡眠したからさ、めっちゃ寝れたんだが、やばい、7時には温泉着く予定やったんやけどな。とりあえず進むか。ただいまの現在地、オバステサービスエリアですね。ただいま、やばい、足むくんでか、靴入らへん。よっしゃ、行くか。ここから1時間ぐらいやったよな、確か。やばい、日が昇りすぎてる。綺麗、何ここの景色、こんな綺麗かったん。すごい、めっちゃ綺麗じゃん。朝さんしたらよかった、朝さん。グリュー。さあ残り、84キロです。遠かったな。すごい、ってかこんな綺麗な場所走ってたんや。どうする、どっかサービスエリア寄る、遊園地っぽいところ寄ろっかな。昨日さ9時半ぐらいに寝たよな。10時やとして、11、12、1、2、3、4、5、6、8、9か。もしかして寝すぎかな。てかさ、全然さクーラーなしで全然寝れた。そういえば昨日はむしろ寒いくらいやったな、ちょっと。だからこっちの方やったら全然車中泊できるかもしれん。エンジン切ってクーラーなしで全然寝れた。やっぱ標高の高いところって寝れるな。いやけど昨日は完全に寝てて正解やったな。多分あれ結構久々に眠たいって感じたからさ、あの運転してて1時間やしな。しかもこれが2時間とかやったら確かに今日きついかもしれんけど、1時間ぐらいやったら睡眠して回復してからね行った方がいいと思うのでね。で長野方面ね。はい、ということで小布ハイウェイオアシスですね、サービスエリア、寄っていきたいと思います。観覧車のマークあるってことは観覧車あるってことなか。オアシスって書いてるところはオアシスなの。あれ、あ、ミスった。これいけねえじゃん。ミスった、いけなかった。そしてお店やってねえ。なんか行き道ミスったかも。なんか行き方があるらしい。え、そうなの、最悪。じゃあ進むわ。もしかしたら反対車線やったんかな、オアシス行くの。まさかの行けなかった。まあいいや、進もう。結構進んできたんですが、あと4キロほどで、最後のサービスエリアに到着いたします。でさ、なんか高原みたいなの書いてあったからさ、もしかしたらコーヒー牛乳なんか飲めるんじゃないかなと思って、ちょっと期待大なんですけど、7時5分、新潟県に入りました。今回はですね、日本一標高の高い国道を走破するという目的で新潟まで来ているので、これで終わりではありません。むしろまだ始まってもいません。そしてこちらですね、サービスエリア、寄っていきたいと思います。うわ、おーし、上がったかー。
サービスエリアだと思うんですけど、7時からオープンでした。ありがとうございます。本日買ったものがですね、まずこちらの、ミルクブレッドパン、チーズ入り、まあ、北海道 100% とか、そう、北海道 100% 仕込みって書いてるんですけど、まぁ、ちょっと高原っぽかったので、こちらのチーズパンと、こちらの安田ヨーグルトっていう飲むヨーグルトの飲み物を購入しました。来たのと、あとお土産にね、なんかレジのところに書いてあったこの野沢菜っていうのが目に見えて、なんか天日塩仕込み、うまい味、信州限定って書いてたので、ちょっと購入しちゃいました。おいしい！しっかりチーズの旨味が凝縮されたパンや、どこか懐かしさを感じるパン。じゃあこの飲むヨーグルトも、ついでにカニコーラっていうのがさ、売っててさ、それもめっちゃ気になってんけど、どういうことやろ、カニの味がするコーラなんかな。すごい、めっちゃ濃厚タイプや。ほんとストローで吸うのが大変なぐらいめっちゃ濃厚。温泉ですね。温泉ちょっとさすがに入りたいんで、温泉にちょっと先向かっていきます。天然温泉釜豚の湯。やっぱ温泉着くの8時やから、なんやかんやして上がったりしたら9時やな。あ、もう降りてすぐなんや温泉。それはありがたい。上越高田インターね。わー、けどまあスムーズに来れたから、まあよしとしよう。1日またいでしまったけど、まあ時間的には問題ないでしょう。上越高田インターを、7時45分に、出ていきたいと思います。うわどんな街が待っているんでしょうか。まだ高速では分からへんからな、どんな街か。右方向ね、OK。 さあやってまいりました、こちらの ETC。 すごい信号が縦やったな。ってことは雪が積もるってことやな。信号縦はあんまり大阪では見ないんでね。もう冬は寒いんじゃないでしょうか。そしてこれを右に曲がります。初めて来るとこほんま楽しい。もうちょい行ったら温泉って感じ。すごい、もっとめっちゃ高いなんかなと思ったけど、そうでもないな。嬉しい。運転しやすいのが何よりも救いや。今回行く国道も交通量多いんかな。めっちゃ高いっていう感じではないやろ。どっちかというと緑が綺麗な街っていう、美しい街でございます。こっからスタートなんや。本当にね、あの国道のスタート地点は本当こっからすぐっていう感じだったので、これはちょっと楽しみになってきた。ここを曲がった、ここや多分。これじゃない、ほら、釜豚の湯、ここでした。到着ということで、ただいまの時刻が7時53分ということで、一応温泉に到着したので、私昨日お風呂に入っていないので、今から、お背中なんか流しちゃったりして準備していきたいなと思います。しばしお待ちを。